こんにちは、岩木のスタンド TV です。今日は、今まで来たことのない浜、今日は自転車で、今帰仁の方をね、いろいろ探索して、人気がいない浜に、降り立ちました。で、今からね、こちらでガサガサシュノーケリング、ちょっとやってみたいと思います。